さあ今5時いくつですか、5時半前ぐらいですね。さあ今から鳥取県の方にある大江戸温泉に向けて、道中いろいろ観光しながら行きたいと思いますが、予報外れ、雨降らんかったはずやのに思いっきり降ってますね。これ今朝、これあと1時間半ぐらい雨降ります。たまらんねこれ。鳥取着きましたよ。長かったですね。4時間かかりました。もうこれ目の前が鳥取砂丘になります。で、草生えた砂浜が鳥取砂丘なのかな。もうあと3分で鳥取砂丘の駐車場に着くんで、しかしもう兵庫まで土砂降りやったね。ベタベタですよ、靴が。リフトがある、リフト。バイクどこ止めていいんやろな。止めれませんか、もうバイクは。あった、ここに止めとる。バイクって書いてある。砂丘を後にして飯でも食べに行きますか。この辺ね、海鮮しかないんで、海鮮は夜食べれるから、ちょっとホルモンそばっていうのが有名みたいなんで、それをちょっと食べに行きます。空いてればですが。今日のお宿、大江戸温泉最高月間プレミアム、もうあと2分で着きます。これや、これや。
やけど、これバイクどこに止めたらいいの？バイクどこ止めたらいいですか？向こう側。